はい、では今日もですね、社長の仕事365日チャレンジを始めていきます。この動画シリーズでは社長の仕事を365日間配信していくというチャレンジになっています。まだ第1日目をご覧になっている方はそちらからご覧ください。で、今日はですね、75日目ということになります。で、今日はですね、ステージによってリーダーシップのあり方を変えましょうという話になっていきます。社長イコールリーダーなんですけども、リーダーシップの、その取り方、あり方っていうのは、会社のですね、状態といいますか、ステージによって変えた方がいいですよというようなお話になってきます。なかなかこれをですね、理解しないために、ずっと同じスタイルでこうリーダーシップを取っててですね、なかなか会社が成長しないとかですね、なかなか社員が成長しないっていうことがあったりしますので、ぜひ参考にしていただければと思います。で、まず、会社のですね、成長ステージっていうのがありまして、これはね、私たちがですね、支持しているマイケル・ガーバーさんっていう人の初めの一歩を踏み出そうっていう本に書いてあるんですけれども、幼少期、青年期、成熟期っていうですね、会社の3つのステージがあります。幼少期っていうのは本当に自分がですね、社長がさまざまなことをやらないと会社が回らないっていう状態ですね。で、青年期っていうのは、そこから一段上に上がりまして、社員がですね、だんだん増えてきて、ある程度現場の仕事が社員に任せられるような状況を青年期というふうに呼んでいます。で、成熟期っていうのはさらにそこから進んでいってですね、マネージャーとかリーダークラスが進んでいって、座っていってですね、社長はこう社長としての仕事に集中できるみたいなステージのことを言っています。で、このステージによってリーダーシップの在り方を変えることが大事なんですけども、会社が成長してもですね、その幼少期のままリーダーシップを取ってる人たちが結構いたりするんですよね。そうするとですね、やっぱり社員が育たなかったりとか、社長自身がですね、会社にとってのボトルネックになってしまって、成長が鈍化するっていうパターンが、あったりしますんで、注意が必要ですよということですね。で、まず幼少期なんですけども、幼少期はさっき言った通り、やっぱり社長が現場に立ってですね、先頭に立って、売上をまず上げていかないと、ダメな、段階なので、いわゆる、社長が現場のリーダーみたいになってですね、自分自らこう先頭に立って営業したりとか開発したりとかマーケティングしたりとか、そういう陣頭指揮を取るってですね、そういうリーダーシップのあり方、これが求められるということになります。で、次の青年期ですね。青年期になってくると、社員ができますので、そうなってくると社長が今度は現場でリーダーシップとってやっているとですね、やっぱり社員が育たないということになりますので、今度は社長の仕事は自分で現場を回すっていうことよりも、社員の仕事をサポートするという仕事に移らないといけないということですね。で、ここをですね、理解せずに今までの小さい会社のままですね、現場にずっと張り込んで、社長を働いているとですね、その青年期から次のステージに成長できないということになります。これがほとんどの中小企業とかスモールビジネスが陥りがちな罠ということになるかなと思います。で、次の成熟期ですね。成熟期というのは、今度はその社長と社員のコミュニケーションというのがどちらかというと双方向になるということなんで、場合によっては分野によってはですね、社長よりも優秀なスキルを持った、能力を持った社員というのが入ってきたりしますので、社長がこう社員に対してこれはこうするんだよとかですね、一方的なこうサポートとか指示をするんじゃなくて、彼らと対話をするというあり方になっていきます。なので、サポートするというよりも、そういう社員とですね、寄り添ってですね、対話を進めながら組織づくりをしていくというスタイルになっていきます。で、これもですね、青年期のまま、青年期のリーダーシップのあり方のままですね、成熟期に入っていくと、今度はマネージャーとかですね、リーダークラスが育たないということになっていきます。やっぱり社長の言うことに従ってればいいんだみたいなですね、雰囲気になっちゃってですね、リーダークラスが育たないということになりますので、成熟期になったら、今度はマネージャーとかですね、リーダークラスと対話ですね、双方向のコミュニケーションをしていくようなリーダーシップに変えていかないと、安定した成熟期の経営はできないということになってくるかと思います。というわけで、今日はですね、皆さん その会社のステージが、どのステージに合うのかと、幼少期、青年期、成熟期ですね、
でそこによって今の自分 の, そのリーダーシップの在り方っていうのが本当に正しいのかどうかっていうのを考えてみるきっかけにしていただければと思います。というわけでまた明日お会いしたいと思います。